まあ、これからの時代って本当に変わるから、まあ、そこちょっと全員しっかり考えてほしくて。今年から取り残されるのは結構きついっす。もうそろそろやった方がいいよ。考えた方がいいよ。おっす。見つめ直すことができるかどうかっていう、店に頼らず自分で作り上げていくしかないかなっていうふうに思っていた中で、ジャスクはめちゃめちゃ仕事全部頑張ってるじゃん。だってもう文句ないマジで、うん、そこに関して頑張りすぎて裏目に出てる感がめちゃめちゃあって、うん、お疲れです。まあ、まずね、1月明けましておめでとうございますと、全体でうちユグドラッシェルの直営は売りかけ禁止になったんで、まあ改めてね、一応俺らは先月から70パーでやってるんで、まあ問題ないかなって思うのと、使いたいなって思ってもらえたところが結局女の子が使ってくれたりとか、まあ、入金をしてくれてしっかり売り上げ上がるかなと思ってるんで、しっかり全員がまあホストとしてしっかりプロとしてやっていければ全然問題ないかなっていうのと、それにあたって一個決めないといけないのが、じゃあね、ここに団体夢中です。晴れてます年始の幹部会議あったと思うんですけど、うん、連鎖的に今この本店の一番の課題というか、代表として取り掛かっていきたい問題みたいなのってどういうところなのかなと思って。何個か課題はあるんだけど、その中でまず思ってんのは、SNS っていう時代がちょっとだけ強くなってきてると思ってて、で現状15本ももちろんミオさんはじめ YouTube とか俺とかもやってて、こうやって強いかもしれないんだけど、じゃあ今叱らないといけないところ、例えばライブ配信とか、まあドネとかで年間1、6億とか出たりとかさ、してたりとかで、そういう時代だから、で初回とかもやっぱりこれから先もっと、なんだろう、もうぶっちゃけ入れればいいってもんでもないと思ってて、本当に来たいお客様がうちに来てくれて、うちを見たいって子が来てくれてっていうところを大事にしていけるように、じゃあ来てくれて、じゃあこの後指名で来てくれてる子っていうのをしっかり大事にしていけるような展望にしていきたいかなと思ってるから、初回数制限をしっかり設けて営業中の時間をしっかり今までよりよくできるようにしようかなっていうのが今の課題っていうか進めることかな。あとはまあ、いっぱいみんな結構悩んでると思うんですけど。まあでも本当に改めてこういう今変われた人たちが生き残るかなっていうのと、最強になれるかなっていうところで、ちょっとユーリとラスクに俺は思うことがちょっとあるんで、そこは、喋っていきたいかなって思ってるんで、って感じですかね。いつまで？え ?3 月の毎回誕生日なんで。なんで？今何歳？19です。3月で。その代わり19で入れてもらったってこと？あ、そうです。そうだよね。19うち雇ってないよね。ボーイだったらダメですかって提案して。あ、そういうこと。一旦ボーイで見ながら。あ、そうです。今寮？今寮。いつかプレイやるために頑張ってんのね。あ、そうです。そんな感じで。もうちょっと良くないそれ。まあでも準備期間あるっていうのはね、ちょっと、はい、偉い。じゃあ頑張ります。ちょ、何ずっとこういうのめっちゃ持ってたよ、2日間ぐらい。このそういうことね。そういう感じ。 OK、 持ちでバカ高。普通待てなくなってどこでもいいってやっちゃうじゃん、ホスト。働けるとこってあるから。だけどやっぱそれを優遇にしてんのは偉い。ユウ多分下にいるよ。どうせ下行こうぜ。一緒に行ってみますか。え、バックヤードで隠れてるね。お化粧もミオさんのチャンネルでも見たわ、これ。これ見た？見ました。この光景。営業してんすよ。なんすかー。いやいや、絶対座ってていいっす。なんすかー。座ってていいっす。頑張って、営業をかけてるユーリさんが僕は撮りたいです。こんなと、こんなダセいとこ、ちょっと撮んねえでくれ。ちょっと俺、ここにひっそり、ここに隠れて、一択でも多く呼ばないといけないんすよ。いや、そうっすね。本当に。でも、レンさんの言う通りだったっすよ。なんかちょっと言っちゃったから。いや、マジで俺、あんま SNS いじってなかったんで。だって、お前だってやってること、SNS に関して何もしてないやん。インスタのストーリーも自撮り載せるだけでしょ、別に、はい、で、なんか別に
変な話、なんかブランディングの頭の思考回路どうこうとか何も今までやってきてなく、なんかあんまポエムってなんかキモい、それは別にいいんだけど、キモいとかもそうだし、 DM とかもそうだし、何もかも全部やってなくて、ただただとりあえずやってて、 YouTube、 じゃあ例えばだけど、じゃあ俺の個人チャンネル、ミオさん、星島くん、まあもともと俺らやってて、それをやるようになったじゃん。まあキャラ、見た目、まあもちろんそれは天才だし、才能だから、それで全然悪いことじゃなくて、ユリが頑張ったことなんだから、それでいいんだけど、それ以上のことを、じゃあプラスアルファで、じゃあプレイヤーのホストでやんないといけないこと以外をやってるかつてやってないやん。まあ今は。そう。ずっとやってないってか。ははは。ディグもやってない。まあちょっとちょろんってやってすぐ終わりみたいなぐらいやん、ずっと。だから来てくれるではなく、自分が来てもらえるように自分が行動するって行為をしてないから、自己ブランディングですよね。今年から取り残されるのは結構きついっす。その積み重ねないといけないんだから、なんかあの今までの安定は安定であるかもしれないですけど、プラスアルファがなくなっちゃってるんで、もう今のうちにもうこれがないとそろそろやばいから、もうそろそろやった方がいい、考えた方がいいよ。おっす。で、何やるかなんですよ。もうあれじゃないですか、 TikTok ライブとかじゃないですか、今なんか来てるんで。最近買ったんすよ、光るやつ。あ、やると思ってんの、ね、思ってるっすよ。で、光って、で、ちょっと一旦、まあ、それを定着させるためにちょこちょこやりつつみたいな感じでいこうかなって思って。で、一旦、とりあえず今日は予定が全然なかったんで、ちょっとまあ、頑張りなねってだけ、不安すぎ、もう。任してくださいよ。弱気です。なります。こういうとこだよ、もう。怖いんすよ、今年めっちゃ。何が今年怖いっす。去年と違うっす。一昨年と違うっす。お前の中身と実力で勝たない意味ないやん。そう、去年は一昨年のブランドでゴリ押す、で今年自分で作り直す。だから本当に時代に乗れなかったら取り残されるし、マジで差つくよ、ここで。俺ここだと思うよ、マジで。ぶっ殺す。大丈夫っす。別にどう考えてももう送り取ってるからよ。普通に5歩ぐらい後ろにいる気がする。はい、主人公っつうのは遅れてくるんですよ。まだ晴れてる、めっちゃ。そうだよね、晴れてるけどめっちゃ綺麗じゃない。うん、綺麗。この段階でいい感じ、ね、いい感じだよね。昨日バッシ。痛かった。バッシがだるい。整形したことある？整形。整形ですか。はい、はい。あ、やったことあるんだ。あ、じゃあ抵抗ないね。抵抗ないです。行こう、どんどん。いや、マジで上登りたい時はやるしかないやん。顔だけじゃないけど、大事だから。俺ですらまだしてるんだから。お疲れ様です。あ、お疲れ様です。総支配に昇格おめでとうございます。あります、あ、これもうちょっと上から撮ってくださいよ。上から撮ってください。身長的にね。上から撮ってください。業界的なことはまあなんか結構みんな認知してると思うんですけど、はいはいはい、それを含めて今本店して今どこが問題なのか、どこ直していくかっていう。あ、でもなんかそのユグドラシルもまあ、しっかりやることはやってましたけど、本物が残って偽物が消えていくみたいな話今あるじゃないですか。なんだけど、ほとんど全員がね、あの自分のことを本物だっていうふうに思ってると思うんですよ。だからまあそこを見つめ直すことができるかどうかっていうと、世間から一回そういうふうに見られたってことは、まあ、そこを受け入れて今まで自分が正義だと思ってたことをしっかり疑って反省して、もう誰が見てもこの業界はもうクリーンだぞっていうふうに言えるようにしていくことが、多分業界としても多分店としても課題かなっていうふうに思いますね。配信とかその前にやった。あ、まあそうですね。僕は正直ここで1年目で1億、2年目で2億移籍してね、上がったらもっと自分の攻撃力っていうのは上がってくると思ったんですけど、まあ、今現状僕が欲しいレベルの自分のその知名度とか攻撃力っていうのはあんまりないんですよ。だからまあそこはもう店に頼らず自分で作り上げていくしかないかなっていうふうに思っていた中で、まあ、それをやってる感じですね。まあ、僕が歩いてるだけでとか、僕がちょっといらっしゃいませって挨拶するだけで、あ、この人に会えるユグダシル本店ってやっぱ価値があるんだなっていう風に思ってもらうために自分の価値を上げていくっていうのは多分大きな課題ですよ。総支配人として僕が絶対やらなくちゃいけないところっていうのはそこです。まあ、レイさんと右京さんもユグダシルの先駆者、まあ、ミオさんもそうだし、だからまあもうユグダシルと言ったらみんなとかあるじゃないですか。僕がなんかその、まあその頃のレンさんとウキョウさんとかと同じような売り上げを上げたとしても、そこは別に、その地位にはなれない、どう考えても。じゃあ僕は自分で作り上げていく。
のが多分真っ先にするべきことなので、そこはめっちゃ意識してやってますよ。はい、はい、1月20日終演見てあります。はい、俺ら全員で SNS とかをやっぱやらないといけない時代、もっとこれからの時代って本当に変わるから、まあ、そこちょっと全員しっかり考えてほしくて、今は来たい子たちが来てくれる世界になってきてて、その過程でやっぱもともと知っててとか知らないでとかやっぱ全然違うわけじゃん。その中でやっぱ発信力があればその初回数も増えると思うし、今までみたいにただただ喋って普通にね指名もらって売り上げ作ってましただけじゃ俺はもう間に合わないと思ってて、だからそこについても普通にみんな考えてほしいから、しっかり SNS についてもこれからもうちょい店として強めるから全体協力していってください。優勝方なんですか。まあ、この前軽く喋ったと思うんだけど、まあ、もちろんもともと別に売れてるし分かってるけど、ラスクは結構こう距離の縮め方が俺はすごく早いと思ってんの。まあまあまあ、はい、男女ともにだし、そうですね、努力もしてるしヘルプデーもそうだし全部そうだと思ってて、なんか安売りみたいなとこは、そう安売りになっちゃってる部分がめちゃめちゃあるし、はい、テレインは分かるんだけど、うん、そのこの人とこれから先しっかり関係性を築いてしっかり担当にしてこれからもじゃ支えたいなと全部思ってもらうまでの過程が、うん、安さもかっこいいは嬉しいの範囲で終了しちゃってるんで、マジで全てが、うん、もっと真面目に話すのは俺こうやってやってるんだよねっていうのをちゃんと話すべき。ラスクが詰めてあげれるか詰めてあげれないか、それは距離の縮めるって話ではなくて、もっと長期的に見てあげるか見てあげれないかっていうのがめちゃめちゃでかい、うん、なんかそういう人なんだの認定なのよ。あ、まあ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 、はい、意外と安い、ね、そう安く感じるし、はい、そこが大事。なんか要は入りが悪い。なるほど。その要は指名は別にいいんだけど、はい、みたいな状態で指名する状況なんだよ。そうですね、確かに。いや、すごいわかります。わかる。良くないの次元まで来てる。あ、なるほど。と思ってて、もう大変な話なんだけど頑張りすぎ。ああ、ジャスクはめちゃめちゃ仕事全部頑張ってるじゃん。だってもうオープンから出勤して、はい、まあ、幹部でなんならもう主任で元の支配人でなんならさ、2億持ってて売り上げもめちゃめちゃ売ってんのに、はい、そうやって早い時間からもちゃんと来て、はい、後輩教育とか全部やってくれてるから、もう全部本当にめちゃめちゃ全部完璧なの。もう文句ないマジで、そこに関して、はい。自分の数字っていう面に関して、頑張りすぎて、裏目に出てる感がめちゃめちゃあって、もっと発信して、頑張ってるよっていうのはアピっていいし、はい、無理しなくていいよみたいなぐらいにして、ちゃんとこの人してるなーの感じ、出すべき。その要は、価値を高める。そう、価値を高めていく感じが、俺は、ラスクはもうこれから先めちゃめちゃいいと思う。確かにそう。絶対そっち。普通にでもそれが楽するって意味じゃなくて、その努力の仕方が間違えてるってだけだったから、別の努力をすればサボったわけじゃないからね。まあそうですね。していくで、俺は十分いいと思ってて。なるほど。とりあえず一旦指名にするとかじゃなくて、そうその長く続くための当たり新規に対しての関わり方っていう意味合いですよね。わかりますか。それを研究してみてほしくて、俺もちょっとやってみます。やっぱ勉強したら俺多分、うん、もう分かったわってなった瞬間がめっちゃ強いと思う。あ、思いました。ちょっとやってみます。それがありそうで見てたいから頼んだ。ちょっとやってみます。はい、それぐらいかな。ありがとうございます。お疲れ。ありがとうございます。お疲れです。はい、なんか見れるやつが見てない、上を見てないのが俺は気に食わないかなって感じ。わかる。わかります。自分のモチベーションもそれで若干低下して保守的な思考にどんどんなっちゃって、